キヤノンの XC10 を触っています。まだ発売前の商品ですけれども、やっぱりこういう EOS との互換性みたいなことを考えて作った 4K の小さなカメラですね。だからドキュメンタリーとか報道とかの人向けでも、その EOS の、 あのカラーのプロファイルであるとか、あとログデータでの、まあ、カラーなんだっけ、カラーこれ、カラーグレーディングカラーグレーディングなので対応していると。で、本体ですけども、まあ、ちっちゃい、24mm から 240mm のレンズなんですが、内蔵式で70度の繰り出し角度でマニュアルでズームします。なので結構こうテレビっぽいガチャーンみたいなズームもできるけれども、まあ、繰り出す形ですね。ここにマニュアルフォーカスがあります。で、本体はまあ非常にシンプルなんですけれども、このグリップがちょっと特徴的で、グリップ何にもあのロックはないままこれがこう曲がってきます。だからローアングルでこう撮ってて、ローアングルにしたいときはこのままこう回ってくる、このまま回ってくる。で、液晶に関してはこう上に、ローアングルいけますね。で、そのまま、下ハイアングルもいけます。で、これが面白いのがね、オプションというか、あのその製品に梱包されてるこういう、まあ、よく今ね自分の液晶つけるやつありますけど、これ純正でこうついてくるんで、これをこうロックして、こうかロックするとそのままこれがファインダーになる。で、それをそのままこう上げてグリップもこう下げることでこうやったりして撮れる。割とこう報道とかドキュメンタリーの人がパッパッパッと撮るには良さそうです。で、本体のメニューはマニュアルフォーカスとオート、まあ、ここにフォーカスリングがありますけど、それで切り替えるのとファンクションボタンが2つ。あとはマイク端子は、プラグインパワーのないキヤノン の、 あのマイク端子で、中でラインとマイク入力が切り替えられます。で、 HDMI アウト DC にありますけど、この HDMI アウトはなんかあるメディアでは 4K 対応って書いてあったけど、聞いたところこれはねフル HD 止まりだそうです。だから 4K のスルーで将軍で撮ることはできないみたいです。で、ストラップポイントはここに2つあるんですね。ちょっとあの珍しいですけどね。で、ここに、アクセサリー集があって、マイクはまあこういうちょっと簡易的なものですね。で、このグリップのところにメニューバー、メニューボタンとメニューキーがあって、これが実際これあのこっちタッチディスプレイなんですけども、タッチディスプレイでやれることはこっちのメニューでも、まあできるようになっていて、メニュー系統はちょっとキヤノンのカメラからはちょっと変わって、全部この横に行けば全てのメニューが開いてるタイプの、まあ、今時 の、 あのソニーとかパナーも大体この方式だと思うんですけど、何ページあるかっていうのが分かるような形になっています。で、この下に、カードのスロットがありまして、上に今回新しくなるコンパクトフラッシュの 4K 対応のやつを入れる。こっちに SD が入っていて、動画は上で撮って静止画は下で撮るとか、切り出した静止画を SD にやるみたいなことも可能です。 SD だけだと 2K までしか撮れないですね。で、三脚穴はセンターについています。ちょうどまあセンサー面あたりについているので、なんか面白いですね。ここだけちょっと膨らんでる感じですね。というもので非常に軽いです。バッテリーに関してはあの EOS と同じバッテリーです。なんとか6番っていうやつですね。なので同じものが使えるそうです。ここがバッテリー。ヘッドホンはこの横にあるので、まあここからこう伸ばしてもですね、意外と使いやすい感じかなということで、ファーストインプレッション、まあ、外観だけですけれども、まあ、気になる画質はちょっとまだ試作品なので分かりません。面白いカメラだと思いました。以上、今年の河合がお送りしました。